久しぶりから始めました。次はあのレゲエ行ってたんです。今日のレゲエの準備は今日のレゲエ2枚だ。いらっしゃいませ。お待ちしておりました。Oh.
のレゲエ、小林明先生の赤い人知ってる方は知ってますよ。昔ヤンマーですよね。ヤンマートラクターのコマーシャルでテレビで CM 流れたら、あいつらレコードになってるの、なってるみたいですね。 YouTube とかも確認しましたけど、そうですね、小林明先生2曲続けてしまいました。3曲目は、じゃあ今度は広志先生です。
ザーザー夜だって言ってました。ネタバラシ。分かってもらえないと。失礼しました。じゃあここからもう私先ほど歌ったんで、もういいんで。ベッキーのベッキーちゃんに歌ってもらいました。
Thank you.
い。いいんじゃない、そんな、交換しないで。いや、最後の曲いい。え、何やるの、え、時間なんか短い。ああ、ちょっといい感じ。で、まあ、大体、なんか泣かせる歌を。泣かせる歌を。そうだ、まだ泣いてないよ。そうですね。みんなで泣きましょう。泣きましょう。じゃあ、真面目にやります。どうも、今日はありがとうございます。今日はですね、続喜劇駅前ロック、僕らもあの2回目から名前を変えながらですね、密かに出させてもらってメンバーもちょっと若干、今回やっと、あ、それやるんですか、やるやるやっと今日はあの梅水晶という名前もいただきましてですね、梅水晶というのは、どうですか、あの焼き鳥屋、東中野の焼き鳥屋に行くと出てくる、あれ聞きましたか、東中野、東中野ね、東中野 の、 あのライブハウスの右と左にですね、銀色の焼き鳥屋と黄色の焼き鳥屋があってですね、で銀色の、ね、銀色の方の焼き鳥屋に入るとある梅水晶というつまみがありました。昨日それはあの僕らあの昨日3万1回目のリハーサルをしてですね、その後反省会で飲んでる時に、ハルさんがあの教えてくれて、あの梅水晶って知ってるって言って、それって何ですか、食い物の名前かバンド名かどっちですかって言って、でバンド名のインタビューなんでね、さっきあの今日の事前反省会で与一郎さんと聞きました。これからもよろしくお願いします。僕ら梅水晶というバンドです。もう本当にね、大雨が来たり地震もまた来たりとかね、そんなもう大変な時期に助けてっていう曲を歌いたいと思います。My life was so changed, was so betrayed. My life ended.
ディフェンス衣装でした。また呼んでください。嘘泣き。